さあ、そしてじゃあ続いて、第二期を象徴するキャラクター、はい、はい、引くわ、やめて、早い、木村さんが早い、引かないで、まさかの音声コメント、はい、それでは、はい、あ、そうですね、一期の時は、王陵さんの総理学事件の時に、出てきた女子高生だったんですけど、この度、一期の最終回に、監視官として就任して、で、まあ、2期では相当場を引っかき乱しているところではあるんですけど、まず第2期のアフレコの1話目で監督から出た2つの指示がありまして、はいはいはい、まだ多分どこでも出たことないと思うんですが、まず1つが、視聴者さんに全力で嫌われてください。全力で嫌われてくださいだったんですか。はい、もう容赦なく嫌われてください。これだけじゃ引くわって言わせたのは監督からするとしてやったりの完全に術中にはまってる状態です。みんなお前ら皆さん引くわって言ってるお前ら、はい、どうもい、どうもい。そうなんです。でもう一つが、花澤香菜さんを嫌いになってくださいほうっていう指示が来て、その瞬間は私の色相が濁るっていう隣に座ってんのもね。そうなんです。1話のそのアフレコの時に、うん、やっぱりあの一期の時はやっぱりゲストのキャラクターということでこのスタジオの一番端っこの席に座っていたんですけど、今回まあこうキャストクレジット的にもちょっと上の方に上がっているのを見て、もしかして真ん中に行ってもいいのだろうかと思ってこううろうろしてたら、かなちゃんがこっちおいでって言ってくれて、で隣に座らせてもらったんですけど、もうその何十分か後には嫌いになってくださいって言われてあのとにかくこう茜のことがとてもこう嫌いというか目の上の炭鉱部、やっぱり邪魔な存在として、うん、あのミカ見ているので、うん、もうそういった意味でももうそれを前面に押し出してくださいと、とにかく突っかかる、うん、もう一言目から突っかかる、うん、全部に対してあのノーで返すっていうような姿勢を出していってくださいっていうことで、でもそれはギノザさんにも言えるんですけど、今気づいてる感じてます、でもギノザさんこのタイミングで気づきそうだよね。ギノザさんどういうことだまんまセリフで言いました、だから